戻してからジャブ戻してからスリップアッパーストレート左インローを右はい、はい、2個目、はい、ジャブ戻してからスリップ斜め前出てアッパーエルボー2円ミドル膝蹴り受けたらミッドの人は半歩下がる。もう一回1個目からジャブ戻してからスリップアッパーストレートインロー右はい2個目ジャブスリップステップインエルボー2エンド